今日も元気に健康ストレッチ。こんにちは、いじちれなです。寒さが一段と増してきていますが、暖かいところにこもりがちになってはいませんか？そんな時はストレッチで心も体もポカポカにしていきましょう。前回は股関節周り、お尻周りのストレッチを行いました。今回はもも周りのストレッチを行います。さあ、今日も元気に健康ストレッチ。ストレッチの3つのポイント。片方の足を前に伸ばし、もう片方の足を曲げて座ります。そこから両手を後ろにつき、上体をゆっくりと後ろに倒していきましょう。十分に伸ばせたら足を入れ替えて同じ動作を行います。片方の足を横に伸ばし、もう片方の足を曲げて、かかとを体の方に近づけます。そこから伸ばしている方の足のつま先を手で掴むような意識で、上体をゆっくりと倒していきましょう。十分に伸ばせたら足を入れ替えて、同じ動作を行います。片方の足を横に伸ばし、膝を軽く曲げます。もう片方の足は曲げて、かかとを体の方に近づけましょう。そこから伸ばしている方の足のつま先を手で掴むような意識で、上体をゆっくりと倒していきます。十分に伸ばせたら足を入れ替えて同じ動作を行います。それではまた次回お会いしましょう。